世界の仕組み、破壊の権化ですら失わせることのできないもの。思いや絆はどんな断りも超えてきっと力になる。それは暗闇の底でもがく井戸にだって届く。届けるために私たちはここにいる。だから私たちは絶対に諦めない。グランサイファーは暁の空を駆ける。悲しき破壊の竜を追って。支援します。どうか井戸君を。オルタはその陣から大きく離れられないでしょう。できる限り持たせますが、時間との戦いになります。全ての力を出し切り勝ってください。デミエール宣言機の技の全てをここに押してまいるであります。バハムートオルタ、創生神をかたどった死銀の竜、破壊と再生をもたらし生命の進化を促す大いなる存在。神による破壊のサイクル、人が干渉するのは極めて愚かな行いかもしれません。それでも僕は空の人々の可能性を信じたい。世界は進化し、より良いものになっているのだと。悲しさ少しの間だけど一緒にいたから知ってます。こんな終わり方は井戸さんが一番望まないはず。だからこれぐらいの仕事はやっとかないとね。そりゃ一気バハムートが何だってんだ。聞こえてねえなら今度はオイラが殴るぜ。井戸、君はリリスの投稿の最大の被害者で、破壊神を15年間その身に封印していた真の勇士です。そんな君をたった一人の人間をも救えないのであれば、僕は僕を呪うでしょう。星の民である僕に思いと絆の尊さ、新たな世界のありようを教えてくれた空の民に報いたい。進化の性質を持つ彼らがより美しい未来を築くための橋渡しとなりたい。それが僕の望みです。星の民の不始末は同じ星の民である僕にも責がある。
神の犠牲となった空の民たちを見捨てはしない。この強さ、やっぱり普通じゃないわ。こっちも何か強力な攻撃ができれば。なら、目には目をしてな。ルリア、こっちもバハムートを呼べねえか。少し、時間をください。終末の光、破局をもたらす神の声、神羅万象の断りを超越する力を持って、今この場で空の全てを破壊するつもりか。それはお前の望むことなのかよ。違うだろ。剣の挑乱、これでおしまい。さようなら、シェルロッドちゃん。お任せください。モデルエクスキューション、成敗出たぞ。全力でいく。プロミネンスダイブ、弾道よし、全力でエクスプレード。ひらめけケイオンサイド。みんなにおかげね。力の集結が止まった。しかしこれではまだ。やろう、ぶっ放して撃つつもりだ。みんな私のところへ集まってください。みんなルリアの元へ。それ私がみんなを守ります。ルリアちゃんの。お願い、バハムート答えて。大事だ。いいぞ。だがこれはオルタンを抑えます。その間にミントさんを。これはイド君そのものを核にして転入していたのか。イド君のこの姿は人の身に破壊神を宿しているのか。したがって存在権の主従は未だイド君にある。であれば希望はあります。肉体が分離している今、イド君とオルタの霊的なつながりを断てれば。了解、接触。これでいい。アルタ、いつまでもいじけてんじゃねえぞイド。このまま世界をぶっ壊しちまったら、お前の心も気持ちも全部嘘っぱちだったってことになるんだぞ。なんだと。オルタが存在感を塗り替えようとしている。神様まで井戸を利用しようってんのかよ。ここみんな、いい連携だったわ。Yeah.
頼らせてもらうでありますよ。そうね、これで一瞬でありますけんど狂乱、これでおしまい。さようなら、チェルノッテちゃん。お任せください。ドブルエクスキューション、一気当選。出たぞ、全力でいく。プロミネンスダイブ、どうし全力でいくよ。やー、ひらめけケイオンサイド。みんなのおかげね。やったか。破壊させない。ウォルタの支配を断ち切りつつある。もう少しです。よし、目覚まさせてやろうぜ、相棒。うん、いいぞ。イド君とオルタの姿は完全には立てていない。しかし人の姿を取り戻した今が最後のチャンスです。俺はもう何が本当で何が嘘かわからない。諦めんじゃねえ。テラのためにバカ力で何もかも守ろうとしてるのがお前だ。守り抜いて証明するんじゃなかったのかよ、自分の本当の気持ちってやつを。そうです、自分自身の気持ち、心の中の思い、それこそが井戸さんなんです。どんなものでもない本当の井戸さん自身。この力でソラもルリアもお前たちも。あの空間の間が、そうか、オルタが本来存在している空間のゲート、核でありより代となる肉体を喪失したオルタはこちらの次元に定着し続けられない。ここが最終局面です。ああ、こいつを倒しリリスとの反省にケリをつける。お前は気に食わないだろうが、俺に与えた竜の力、せいぜい利用させてもらう。こんな状況だというのに、不思議、焦りを感じないもの。俺たちは歴戦の貴君子だからな、どんな困難も力を合わせてくぐり抜けてきた。いろんな人と出会って、いろんな敵と戦ってきたわね。もちろん、この空域でも。俺は感謝してるぜ、ガチャと。お前たちと空の旅ができてることによ。私も同じか。空を守るため、必ず勝つ。私たちの旅はここで終わりません。やっちまおうぜ、相棒。みんなでまた旅の続きだ。守るであります。精神に前、誇張心、絶滅か。シェルロッテちゃん、お任せください。ドブルエクスキューション、成敗。出たぞ、全力でいく。プロミネンスダイブ、団長。よし、全力で。テンペストブレード、ひらめけケイオンサイド。
これは偽物じゃない。間違いなく本物の俺自身だ。資源の竜、闇の炎の子、何時の名は、バハムート。やりました。オルタは核を失い、別次元の空間へと落ちていきました。なんとかなりましたね。世話をかけた。それじゃあグランサイファーに戻ろうぜ。まだだ。ご心配なく、すぐに戻ります。無事なのか？どこにいんだ？どこでしょう？とても遠く？おい、ふざけてる場合か？
バハムートを封じ込めた空間、次元の狭間とでも言うべきかしら。でもこうして通信が届いているということは、いえ、残された時間はわずかでしょう。じきにこの通信も途切れてしまうかと。内側からゲートに干渉できないとは誤算でした。ああ、落ち着いて。まあ、そう心配しないでください。僕は便利屋ですよ。自分のトラブルくらい何とかしてみせます。お任せあれ。ローランド、そうですね、僕が戻るまでの間、ホルカのみんなのこと少し気にかけてもらえると嬉しいですね。こんな大変なことになってしまって、みんな不安に思っているのか。最初にたどり着いてローランさんと出会った町ですよね。償わなければ。お、母上の分も俺が。まあそう器用もんじゃねえぞ。そうだ、君の力がなければどうなっていたか。井戸さんがみんなを助けてくれました。井戸さんはずっと世界が良くなると思って戦っていたのを私は知ってます。だから償うとかじゃなくって、大変なことはありましたけど、空の世界はより良くなったと思いますよ。行ってみましょう、ポルカへ。だな。してねえって言っただろ。少なくともここの連中はな。グランデ空域はエインステッド分島、フォルカに向かって全速前進だ。私を助けてくれました、ありがとう。ローランさんにもちゃんとお礼言わなくっちゃ。新たな空、
ゼーガグランデ空域。そこで私たちはいくつもの絆に出会った。追いかけ続けた家族という願い、時とともに空へ抱いた温かな希望、そして失って手繰り寄せてもう一度つないだ私とルリアの大切な絆。この空の物語はまだ終わらない。あの人はきっと私たちを待ってくれているから。私たちの旅もまだまだ終われない。空の果て、約束の地、イスタルシアを目指して。